皆さんこんにちは。法徳学院学習ブログのとしです。今回は日記の動画です。前回中学1年生になると、なんか中学になって勉強が大変に感じちゃう、勉強する時間がないということで、どうしたらいいか、どんな風に勉強をしたらいいかという基本の部分について今日はお話しします。まず学校でノートを取りますよね。このノートを取るときですね、ぜひ日付をつけてください。日付をつけておくと、いつ何を勉強したかというのが分かります。これは実はね、定期テストの勉強するときに役立つんです。ですからノートを取るとき日付をつけておきましょう。それから当然黒板に書いてあることを、これノートに写して書きますよね。プラスアルファとして先生がしゃべったこと、これで重要だって感じたこと、これも書き加えておきましょう、ね、先生が言ったこと、あ、ここ大切かもしれないと思ったらノートに書いてください。先生が何を話すのかしっかり聞こうという気持ちが生まれて、授業に集中しやすくなります。それからノートを目いっぱいね、詰めて書く人いるんですけど、スペースを空けておきましょう。あとで何かを書き加える、書き足すことができるように、ぜひ余裕を持ってスペースを空けておくと、テスト勉強の時にいろいろ書き加えることができます。まずノートの取り方としたら、この部分に注意しておけばいいと思います。2つ目です。これは意見が分かれるんですけれど、私は数学は少しだけ予習をしておいてほしいなと思います。勉強ができるようになるためには大切なのは、実はね、復習なんです。復習をしっかりすれば勉強はできるようになる、理解が進むんですけれど、数学についてはちょっとだけ予習をしてください。問題を解く必要はありません。どんなことをすればいいかというと、教科書の例題の部分を使います。例題の部分では問題の解き方が全て書いてあるところ、これを利用してください。そして次の授業でここを勉強する、ね、この次の授業何を勉強するか、これを確認しておきましょう。あ、こんな風に解く問題を勉強するんだと、それを確認しておく。その時ですね、自分が、あ、ここってどういうことなんだろうって、ちょっと気になった部分あったらチェックしておいてください。そして実際に、授業でその気になった部分を学校の先生がどんな風に説明してくれるのかね、それに注意を向けて授業を受けましょう。それでもね、聞いていてもわからなかったら、しっかり授業が終わったので先生に質問してくださいね。でもあらかじめチェックしておいて、ここをどう説明するかっていうのを意識することで、きっと授業に集中する部分が増える、こういう効果があるので、私は数学だけは少し予習をしてほしいなと感じています。それから英語です。英語はね、大切なのは音読、声に出して読めて意味が分かると、この部分がとても大切です。単語を書けるようにしたくて一生懸命書く人いるんですけれど、読めないのに、まだ読めていないのに一生懸命ノートに書くんですよね。読めないものって書けないですよ。まずは読んで意味が分かる、この状態を作ってください。読んで意味が分かったら書く練習、この順番で学習しないと、いくら書いても単語を書けるようになりません。もし書けたとしても意味が分からなかったら、これって何のために勉強してるのってことになっちゃうでしょ。ですからまず音読で英語を読めるようにする、その日学校で勉強したところの教科書の本文を繰り返して読む、こういう学習を家でしてください。中学1年生だったらまだね、学習1ページ読むとしても1回読んでもそんなに1分なんてかからないんですよ。ですから5分
もやればすごくこう読む回数はあるはずなんですね。何回も読めるはずです。ですから長い時間じゃなくていいんで、その日学習した内容、教科書の本文を使って音読すると、こういう練習をしていくと英語はどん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 分かってきます。読むことで文法もスムーズに理解できるようになっていきます。音読は見ると、声にする、聞くという3つの感覚を使うので、学習効果が大きいのでおすすめです。今回は私が考える中学1年生の勉強の基本の部分、これについてお話ししました。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。